世界を愛で包むヒマラヤ大聖者ヨグマたちから、日々を懸命に生きるあなたへ言葉のプレゼント。年も明けてですね、はい、あるのがですね、こう新年会だ、飲み会だ、ね、決起会だって言ってですね、毎日皆さん暴飲暴食やられてしまう。それを裏返すとですね、やっぱりちょっとこう、常に心を満たしたいというか、なんか常にこう感情がこうイライラしてるというかですね、なんかこう心ここにあらずみたいな状態がですね、改めてこのこう心のモヤモヤ、ざわめきをですね、どうしたらこう抑えられるんだろうってちょっと思っておりまして、心っていうのはね、やっぱり楽しみたいとかね、感覚とかもこうね、刺激が欲しいとかね。だからそれを使ってると、もっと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 になってね、刺激を求めすぎてね。でも皆さんでもよく持っているなーとかね思うわけですよ。それを鍛えるために腕立て伏せしてとか、腹筋鍛えてとか、筋トレしてとか、そういうものにね、耐えられる、何ですか、胃袋の皮が厚くなるようにとかそういう鍛錬をしてるのかなとかね。そんなレベルで見えるんですね、我々。面の皮を厚くして、こう鎧を、中もしっかりして、だけどそれってね、やはりこうなんか寂しいのね、本当に内側が不安だし、不安ですね。だから源がこう空洞でね、満ちていないわけなんです。で、そういうものでこうお友達とワイワイしたりね、感覚の喜びでこう美味しいものを食べたり飲んだりとかね、お友達とこう話してこう発散しようって。でもエネルギーがバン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 出て、本当にこうなんていうんですか、無気力になったりね。帰り道ものすごい無気力になりますね。飲んだ帰りの大騒ぎした後、その瞬間楽しいんですよ、イエーイなんつって、帰り道すごい地獄みたいな顔してますね。すごいその通りです。だからもう本当に自分の人生を変えていかないとならない。変えるっていう、自分の人生をね、やっぱしこう芯をしっかり持って自立していく。こういろいろなそういうものに依存しないでね、もっと内側から満たしていくって新しい生き方、もっとこう源っていうのがあるんですけれども、あなたを生かしめているね、その存在、あなたにパワーを与えね、英知を与え、愛を与えているね、そういう本当の自分っていう存在があるんですね。見えないので、みんなその体が自分だと思ってるし、心が自分と思って、そこにこうなんかこう元気をあげようっていうことでね、こう美味しいもの食べたりとか、こうアルコールでこう酔わしてね、こう嬉しくさせようって、こう空元気っていうか、表面的にこうワクワクしてこう元気にさせようって錯覚を起こしてるんですね。どんどん老化していくし、惨めな自分になっちゃうわけですよ。だから私たちはもっと素晴らしい人間なので、本当の自分を探求していただいて、でそれがやっぱしね、周りからね尊敬される人になるんですよね。だからそのためにそういうものを失礼させていただいてね、こう瞑想したりね、本当の自分探し、自分は一体誰であるのかっていう修行をね、私のところではそれをお教えしてるんですけれども、そうやってすごくきれいにしてね、リセットしてね、どこをもう10歳も20歳も若返って、そしてみんなに愛を送るっていうことでね、仕事もクリエイティブにできますしね、そういうものでこう充電しなくてもね、本当に内側からこうクリエイティブなね、アイデアが湧いたりね、知恵が湧いていい仕事ができますし、そういうことをしなくてももういつも楽しくなる、内側から湧いてくるっていう、そういう自分に早く変えていただきたいんですよ。そうしないと毎年同じことを繰り返して、そうやってこう、ね、新しい生き方を始めて皆さんにねシェアしていっていただきたいなって思いますね。勇気を持ってそういう新しい生き方を
していただきたいと思います。まあコロナが明けてね、ちょっと爆発してんじゃないかと思って、また前に帰っちゃうっていうかね、せっかくコロナで学んだわけですから、自粛をしてですね、さらにもっと深いところに素晴らしいものがあるっていうことで、そういうね、いろいろ私たちが真理を学ぶためにね、そういう試練が与えられたのでね、耐えてて、巣ごもりして、なんかまた前のね、習慣に戻るっていうのは何も学んでないことになりますのでね。そう、ヒマラヤの聖者はね、そういうことを何もないところで、こう本当に自分を見つめてね、あ、こんなに神様は素晴らしいね。この存在として私たちにこの体をくださいね。心をくださって。だからこれを正しく使って正しく運転していくって。自分が自分のマスターになるって。だからこう外からいろいろ楽しいことを取り込んでもね、ストレスになっちゃう。いや、そうするとね、早く老け込んでしまいますしね、ごまかしてる。かりそめの快楽でごまかしている。だから、それはね、本当にこう内側から喜びになっていくようなね、ぜひね、生き方をしていただきたいと。だから、瞑想と祈りっていうのを取り入れてやっていただきたいと。そうするとね、まあそういうことをしなくても常に平和で、こう本当に知恵に満ちてね、ストレスがたまらないで、いつももやもやしないんです。でもということは、やっぱこういった1月2月新年からやっぱこう改めてそうです。向き合ってそうです、そういったことをスタートするってことはいいですよね。そうですね。ですからぜひ、まあ、毎週、秘宝の伝授をしていますので、ぜひ秘宝をいただいて、すぐ瞑想者になれますので、そうすると内側がリセットしてね、で平和になって、そして力がみなぎって、だるくないしね。で、集中力もできますし、仕事もすごく生き生きとできますので、人間関係も良くなりますのでね。ぜひ、ね、新しい生き方を始めていただきたいと思います。よろしくお願いします。